キッチンからこんにちは、ぷくともです。今日は我が家のここ、キッチンを整理していきたいと思います。というのも、食器だけの棚はいいんだけど、この引き出しの中身、見せるのも恥ずかしいぐらいなんだけど、調理器具とカトラリーがごちゃごちゃになってて、IKEA の仕切りを使ってるんだけど、もう溢れちゃってます。これを専用の仕切りですっきりさせていっちゃいます。というわけで、まずは今のアイテムを出してグループ分け。これデザインでも言えるんだけど、目的別に整理するのとっても大事。そしたらそれぞれのアイテムのサイズを採寸していきます。まあざっくりで OK。ブラウザでベント 3D を開きます。概要欄にリンク貼ってます。あとは縦幅、横幅とかのサイズを指定してあげて、ボックスの厚みを左上で指定。続いてグリッドに進んであげると、プラスボタンをポチポチ押すだけで簡単に仕切りが作れちゃいます。あとはなんとダウンロードするだけ。そう、もうこの状態で 3D プリンターで印刷できるデータになってるんですよ。パソコンのスライサーソフトでこのデータを開いてあげます。で、右上のスライスボタンをポチリ。造形を開始を押してあげて、色を指定してあげれば、印刷スタートと行きたいところなんだけど、なんでピントが合ってないの？ここでかっこいいタイムラプスを挟みたかったのに。なんで？そんなわけで今回はベント 3D というウェブアプリを使って食器の引き出し用の収納ボックスを作ってみたんだけど、やっぱり既製品と違って自分でちゃんと採寸して作るからぴったり合ったものを作ることができて、すっきり収納することができました。ちなみに調理器具については課題あり。A1 で作れる最大サイズだとはみ出しちゃうんだよね。ここはちょっと解決必要かな。まあ気を取り直して。今回はベント 3D のパーティションっていう機能を使ってみたんだけど、実はベント 3D 他にもいろいろできて、ボックスとか、あとグリッドフィニティっていうこういうグリッドでね、細かくサイズを指定して作り込んでいくやり方とか、あとはスライドボックスなんかもあって、結構ね、いろいろできるので、ぜひ無料だし試してみてください。何よりね、ウェブブラウザで動くから、ほんと iPad でもスマホでもパソコンでももうデバイス関係なく操作できるので、手軽に試してみてもらえたらと思います。こんな感じでこのチャンネルではガジェットを通していろいろなものを作っていたりするので、ぜひ興味がある方はチャンネル登録もよろしくお願いします。では最後までご覧くださりありがとうございました。以上、ぷくともでした。バイバーイ。